私は皆様のお力で東京都議会に7年使っていただきましたので、東京都から見た中野、他の区と比較した中野を勉強をいたしました。あるいは国会議員の政策秘書という国の資格を取って、元法務大臣という人の秘書を国会で勤務をいたしましたので、国から見た中野、こういう仕事もさせていただきました。民間から見た中野、東京都から見た中野、国から見た中野、こういう問題意識を持っているのは今回の区長候補予定者で私吉田浩一郎だけだそうでございます。なんで全国最低のものが3つもあるのに変えようとしないのか、私は区役所からの仕事だけをしていると他の区との比較ということに鈍感なのかな、他の区と比べて最低だということに危機感をあんまり抱かないのかな、これまで通りの中野のスタンダードで標準で考えると、この順位がよそとあまりに格差があるということに問題意識を持てないのではなかろうか、このように思わざるを得ません。中野は東京都内で唯一都立公園がない自治体でございます。でも中野の方のほとんどはこれをご存知でない。ありがとうございます。我々は都民ですから東京都に税金を払っています。東京都の予算は14兆円もある。我々の中野区の予算はわずか1400億円です。全国で一番緑が狭いけれども、区の1400億円の予算の中だけで緑を維持する、増やすことなんて夢のまた夢、これが中野区ですけれども、よその自治体はすべて東京都の14兆円の予算を生かして自分の自治体の緑を増やしています。都立公園は実はまだ計画の半分しか実現していません。ですから東京都は東京中で中野区以外で一生懸命都立公園を 100% 実現するために、毎年毎年皆様の都民の税金を使って緑を増やして避難場所を増やしています。でも中野だけは東京都の緑は1平方センチも広がりません。なぜでしょうか。中野区だけ都立公園がないからです。別に東京都は中野を憎んでいるわけではありません。中野区だけが東京都に都立公園を作りたいと言わないから東京都としては支援のしようがないのでございます。私は皆様のお力で東京都議会に7年使っていただきました。この間東京都のこの問題意識を田中区長にお伝えをしています。中野だけ都立公園ありませんよ、中野に都立公園を計画しましょう、区のわずかな予算ではなくて東京都の潤沢な予算で中野の避難場所と緑を増やしましょう、妙正寺川、神田川沿いの川沿いを全て公園にしていく、隣の杉並区が善福寺川の川岸が全て公園になっている、都立和田堀公園、善福寺公園、幅200メートルぐらいの川の周りが全て4キロ5キロの長さにわたって東京都の予算で避難場所になったり、洪水の時に水を受ける貯水機能があったり、そして普通の災害がない時には野球場やサッカー場やテニスコートや、あるいはバーベキュー場や子どものための飛行機広場、釣堀、自然観察林、いろいろな機能が都立公園として都民、区民に提供をされていますけれども、中野でだけはそれは行われない。中野だけ都内で唯一都立公園がないからです。ぜひ全国で最も緑が少ない中野区こそ東京都に都立公園を計画しよう。災害の時にゲリラ豪雨が降った時に川があふれる、ハザードマップで濃い
黄色とか水色とこういうふうに指定をされる場所を優先して民間の土地、東京都が少しずつ少しずつ希望者から買っていって防災公園に変えていく、東京都が他の自治体で全部でやっていることを中野区でもやってもらう。ぜひこれまで4期16年今の区長さん、これまでの区長さんがやってこなかった党を活用して中野の緑防災公園避難場所を増やしていく。来月6月10日から私吉田浩一郎とともに我々の避難場所を作っていく。このようなぜひ中野区政に変えていただきたい、お願いを申し上げます。ネバ袋駅ご利用の皆様、ご近隣の皆様、こんばんは。元東京都議会議員の吉田浩一郎と申します。中野生まれ中野育ちサラリーマンの出身であります。今回の中野区長選挙、民間で働いたことがある、税金を納めながら働いたことがあるのは今回の候補者の中で私吉田浩一郎だけだそうでございます。他の方は皆さん公務員、区役所の方か、区議会でずっと仕事をされてきた方、中野区内で仕事をされてきた方々でございます。別に区役所の方が悪いと言っているのではありません。区のことに詳しい、それを生かした区政をずっと続けていただいたんだとは思います。前の高山区長も区役所のご出身、4期16年、今の田中区長も区役所のご出身、4期16年、合計32年間中野区は他の自治体とはちょっと変わった、区役所の方がずっと区長であり続ける自治体でございました。そしてまた区役所のご出身の方がたくさん名乗りを上げていらっしゃいます。しかしそれでいい区政になっているのであれば私は何も申し上げませんが、全国ありがとうございます、全国最低のものが3つもある。中野は全国で最も出生率が低い、中野は全国で最も1人当たりの緑が少ない、渋谷区民の5分の1、新宿区民と比べても半分以下です。畳1畳区民1人当たりの緑がない。そして全国で最も道が狭い、そしてその道は特に歩道がガタガタになっている。車道と歩道が昔の基準ですと15センチとか20センチ、広い時は25センチの落差があります。そして中野は道が狭いですから歩道もとても狭い。例えば中杉通り、ここに行きますと杉並区では歩道の幅は3メートルあります。しかし中野に入ると歩道が1メートルになる。そしてその1メートルの歩道の真ん中に電信柱が立っている。巻き尺で測りますと電信柱が立っているところから車道までの距離は60センチ。車椅子の平均の幅が60センチですから、中杉通りの歩道では車椅子の方は電信柱があるとその先に進めない。その先に進もうとすると20センチの落差の車道に落っこってしまう。ご存知の通り中杉通りは凄まじい交通量で、バスも人とすれ違うように擦れ合うようにすれ違いますから、車椅子が車道の側に落っこったら大惨事になります。もちろん車椅子同士がすれ違うということなど不可能であります。これは上車の方、ベビーカーの方も同じです。そして杖の方もつらい。そして杖をつかないまでも若い頃よりも足腰が弱っていったな、こういう方にとってもこの15センチから25センチの車道と歩道の格差というのは大変な負担になっている。これを東京都ではバリアフリーにする、セミフラット化する、こういう事業をやっていますけれども、
中野区だけは使わない。鼓動を平らにすることぐらいとっととやれないのだろうか。私は追加の負担なくできると思っていますので、すぐさま取り掛かりたいと思います。別に追加の予算をかけなくても年度末にはいつもひっくり返してます。そして電気や水道やガスやそういうものの工事のたびに歩道は打ち返している。あるいは街路樹の太くなりすぎた根が太くなりすぎた時にも値上がりと言いますけれども、歩行が困難になる、歩行に危険が伴うということで、これも歩道を工事をしています。さまざまな機関に工事がなされる歩道、その時を捕まえて車道と同じ高さに平らにするセミフラット化の事業、追加のお金をかけずに実現できます。でそしてそれは障害を持たれた方、高齢の方、あるいはベビーカーの方にとっても行動範囲を安全に広げることができる。心とそして道そのものをバリアフリーをどんどん進めていく。ぜひ育児支援と防災緑地と平らな歩道の中野にしていく。今の区長さん4期16年全くやりませんので、ぜひ私吉田浩一郎とともに子育てしやすい中野、避難場所が増える中野、避難ルートが遮断されない中野に変えていく。ぜひ6月10日からそういう中野に皆様が生まれ変わらせる、そういうご命令をいただきたい、お願いを申し上げます。沼袋をぜひご利用の皆様、こんばんは。元東京都議会議員のありがとうございます。お聞きくださいましてありがとうございました。元東京都議会議員の吉田浩一郎と申します。